こんにちは、にゃでーす。ってことでね、ランダンの編成紹介、立ち回り解説していこうと思います。今回紹介する編成はね、パズルがね、自力パズルが 3回だけっていうね、編成です。パズルがね、苦手な人は結構おすすめですね。でこの編成は、チョコラブと五条を使ってルートパズルをするっていう編成です。代用がしやすいのは、ここの昨夜ね、昨夜は、ブラードブレイクと4色強化があれば何でも大丈夫です。で、ここのね、3つに関しては、たこ焼きが全部埋まれば大丈夫です。ってことでね、立ち回り解説やっていこうと思いまーす。はい、立ち回りいきます。ぴょん。まず1階層ね、1階層は五条打って、で、チョコラブ打って、で、上にビュってやって、で、倒します。はい、こんな感じでね、下から上にビュってするだけです。はい。基本的にね、五条とチョコラブを打つときはこれをやります。でね、ね、完全自力パズルが3回だけっていうのは、ここでね、今残ってたと思うんだけど、ここで、色が。それを使うことによって、パズルが楽になってて、で、5色で突破していきます。2階層5色で突破していきます。そして3階層。3階層ね、次は昨夜に溜まってる方、こっちに溜まってる方の五条と、こっちに溜まってるチョコラボを打って、上にビュってやって、で、また倒していきます。はい。これでね、こんな感じで、さっきと一緒だけど、五条とチョコラボのおかげで、ここの火2個と水2個と、闇5個が残るおかげで、すごいパズルがしやすいです。はい。ってことで5色また消して突破していきます。でね、次の階層がね、1回目の自力パズルの階層です。5階層。5階層が1回目の自力パズルの階層です。ここでね、頑張って10コンボしましょう。はい。闇が多ければね、10コンボしなくても抜けるかもしれないけど、まあ、基本的にはね、セシリアの 10C が活動しないと抜けないと思います。こいつの 10C が。セシリア？ソフィーの 10C が発動しないと抜けません。はい。ここがね、まず1回目の自力パズルね。はい。そして2回目の自力パズルがね、自力パズルがすぐ来ます。はい。基本的にね、敵はね、そんな喋んないから、今喋ったけど。まあ、盤面見といて消すって感じ。はい。で、5色消せば OK。はい。です。はい。直しまーす。7階層。そしてね、これが3回目のね、完全自力パズルの最後です。あとは陣だから簡単。こんな感じでね、まあ、5色組むだけだから、別にそんな難しくはない。自力といえども5色組むだけだから、そんな難しくないです。さあ、8階層です。8階層はね、ダメージ吸収の階層だから、五条を打って、チョコラブ打って、で、一点ずらしです。ここだけを、ここをピッとするだけ。ここを分割するだけです。はい。で、あとは倒しまーす。はい、OK。はい。続いて、9階層ね。9階層はね、まあ、9階層は結構グレーゾーンなんだけど、まあ、一応ここに火と水がここに2個あったから、まあ、完全自力ではないだろうっていうことで、まあ、ここで脳幹で、まあ、ここで、まあ、5色組むだけなので、5色組んで倒します。はい。でね、まあ、枝豆降ってきてると思うので、まあ、この枝豆を使って最後突破します。五条打って、チョコラブ打って、で、上にビュってやって、終わり。はい。五条打って、チョコラブ打って、上にビュってやって、はい。で、これでね、ちょうど11コンボかな。枝豆がね、うまく落ちてきてないとこう突破できないけど、まあ、そこは試行回数でどうにかしてください。って感じでね、147秒残しで、加点がね、82,400です。でね、これでね、十分王冠圏内に狙えると思います。242,954でね。全然余裕でね、いけると思います。今だとね、確か 0.1% だったかなって感じだったと思うので。ってことでね、こういね、参考になったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。バイバーイ。